これから結果発表を行う。まずは賞賛票の上位3名から。3位は櫛田桔梗、ついで2位だが平田陽介。でもさ、平田が2位って1位は誰だよ。賞賛票1位は綾野浩二清隆、お前だ。願いなんですけど。綾野浩二？批判票1位の間違いじゃないんですか？いや間違いない。あなた何をしたの？